お知らせします。宮城県沿岸に大津波警報が出されております。本当に深い津波が観測されております。沿岸部の方は直ちに高台などへ歩いて避難してください。なお余震にも注意してください。気仙沼市からお知らせがあります。大津が危険になっております。警報と出されるでもかなり高い津波が観測されております。沿岸部の人は直ちに歩いて高台などへ避難してください。より注意してください。ではすぐに出てってから失礼します。今からお知らせになって警報が出されております。大津波が警報でもあります。非常に高い潮位が観測されております。津波沿岸部の人は直ちに歩いて高台へ避難してください。なお余震にも十分に注意してください。おいおいおい。